はい、では1回目の課題について見ていきます。私の方ではね、Jupyter ノートブックというものを使って Python のプログラムを実行していきます。ターミナルで実行するのとは違い、ブラウザを使って、プログラムを実行することができます。見やすいのでね、説明の時にはこちらを使います。で、アナコンダから Jupyter ノートブックを起動してブラウザが立ち上がります。で、COM02 のところに、新規作成で Python を選びます。で、ここにね、プログラムを書いていきます。プリント、カッコ、ダブルコーテーション、ハローワールドと。で、ランを押すと結果が返ってきます。で、ファイルから名前をつけて保存で EX1 の1という名前をつけておきます。Jupyter ノートブックなのでね、拡張子は .py ではありません。で、課題1の2ですけども、プリントの P を大文字にしたらどうなるかと、そういうプリント大文字のやつですね、は定義されていませんよというエラーが出ます。で、次に、ダブルコーテーションでハローワールドという文字列を囲ってますけども、ダブルコーテーションのところを間違えて大文字に、全角ですね、にしてしまった場合です。見た目にはね、先ほどとほとんど変わっていませんけども、パソコンの内部ではね、半角全角は違う文字コードになりますので、そんなキャラクターはね、ありませんよと、おかしいですよというエラーが出てきます。もちろん閉じる方もね、書いても、まずそもそも前半がね、間違ってますので、同じエラーになります。で、元に戻して、次、まずこれが動くことね、確認します。最後に全角スペースを入れてしまった場合ですね。見た目これも一緒です。けど、そこにね、変な文字入ってますよと。さっきとね、このエラーの出てる、上矢印のところですね、ハットのところがちょっとずれてるのが確認できます。はい、次は課題1の3です。開業を含めましょうと。で、開業コードはね、バックスラッシュ N です。で、日本語の関係の場合ね、バックスラッシュは円マークが割り当てられてるんですけども、Jupyter ノートブックの場合はね、円マーク使うとほんまにそのまま円マークになっちゃいます。キーボードのね、Windows でしたら、Alt キーを押しながら円マークを押すと、バックスラッシュに変わってくれます。で、Hello、開業、ワールドという形が出てきます。で、バックスラッシュそのものを出したい場合は、バックスラッシュを2つ重ねます。これで1つ分のバックスラッシュが出てきます。で、次1の4ですね。コメントです。頭にシャープつけると、そこから後ろがね、コメントとして無視されます。実行しても何も出ません。で、シングルコーテーション3つで囲ってもコメントになります。ただしこっちはね、文字として扱われますので、Jupyter ノートブックの場合は画面にコメントという形でね、出てきます。で、ダブルコーテーション3つも同様です。で、シャープのコメントはね、後ろが、コメントアウトになりますので、プログラム書いた後ろにコメントをくっつけるということもできます。